はい、皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、教室の集客がうまくいってない先生必見、正しい答えは常にお客様が持っているを知る、というテーマでお話をしてみたいと思います。最近ですね、教室のリニューアルとか新しい講座を作るとか、そういうご相談とかが増えていて、まあ、そのことをねお伝えしているんですけれども、その時に基準になる考え方とかっていうのをずらしてしまうと、売れる講座が作れないっていう状態になってしまうんですね。で、その時にどういう点に気をつけて、どういう考え方でやっていったらいいのかっていうことを今日は中心にお話をしてみたいというふうに思ってますので、そんな観点からね聞いていただければというふうに思います。はい、それではね本題の方入っていきます。まず結論から言うとですね、正しい答えはお客様が持っているということなんですね。で、これはいやそんなの知ってますよとか当たり前じゃないですかとかっていう方ほど、お客さんの本当の真意を聞けてなくって、自分よがりで自分の考えだけで講座を作っちゃって、そして売れないとか、まあ場合によっては喜ばれないとか、そういう感じになってしまうケースがあるんですね。で、これは悪気がないんです。先生は、その生徒さんのことを思っているんですよ。思っているから正しいと本人は思っているだけれども、それが本当に生徒さんが喜ぶかどうかは生徒さんに聞いてみないとわからないっていうのが本当のところなんですよ。で、この行き違いがあると、例えば先生は生徒さんがめっちゃ喜ぶと思ってその講座ないしはサービスを考えました。でもサービスを受ける側としては、それは先生の思いつきであって案外嬉しくないとかっていうサービスを、押し売りとは言わないんですけど、そんなに嬉しくないサービスなのに、すごい先生は大満足しながら、こんなのできたよ、いいと思わないみたいな感じで言ったとすると、ギャップが出ちゃうんですよね。で、一つ分かっていてほしいのが、正しい答えはお客様が知っているということなので、お客様に聞いてしまうのが一番早いんですよ、新しいサービス作りたかったら。で、じゃあそういうこうゼロからの人はこれ厳しいんですよ。ゼロからの人とすでにお客様がいる人と、どっちが楽に新しい講座を作れるかっていうと、お客様がいる方、すでに生徒さんがいる先生は作りやすいです。なぜならば、その人たちに今度こういう講座作ってみようと思うんだけどどう思うとかって聞いてみればいいだけなので。で、ただしこの時に注意しなくてはいけないのが、全く新しいタイプの人、例えば今まで主婦層を集めていたのに、今度は仕事をしているバリバリの OL さんの夜の講座を集めるって言ったら、その今いる人に聞いてもダメということです。今いる人たちと同じ属性と同じライフスタイルと、その人たちが喜ぶような同じようなタイプの人たちのための講座を作るんだったら、その人たちに聞けばいい。ここも間違えると講座ができなくなっちゃう。ということは、じゃあ今までは主婦相手でやってました、今度はバリバリの例えば丸の内の OL とか、すごいもうフルタイムで働いてる人を集めたいって言ったら、その人に聞くしかないんですよ、本来は。で、聞けなかったら、ある程度自分で想定したもので作っちゃって、モニター出してみて、ただでもいいから、そこから声を集めて、本当にその講座が正しかったのかどうなのかを確かめてから本講座を作るっていうことをしなきゃいけなくなるんで、ゼロからの人とか全く新しい人を集めたい時の講座の作り方は手間がかかるんですよ。で、自分よがりで作っちゃわない方がいいっていうのが、例えばこれをやったら絶対生徒さん喜ぶって思うんだったら、今度こんなことやってみようと思うんだけどどう思うっていうのを聞いてみて、いやすごい先生それ嬉しいです、やってくださいって言われたらゴーサインです。で、この時にですね、またもう一つ配慮しなくちゃいけないのが、先生の思い込みで絶対に嬉しいに違いないというのが
そうじゃないかもしれないっていう要素もちょっと残しつつお話をしていく必要があるということです。それはどういうことかっていうと、ある特定の生徒さんにはめちゃめちゃ受けるけれども、ある生徒さんには反発を買うような内容かもしれないっていうのも含めて、だからこれをやるよって言っちゃう前に聞く方が、全てを聞く必要はないですよ、全てを聞く必要はないけれども、重要な新しい講座を作りたいとかっていう時には、それ失敗すると嫌じゃないですか。失敗っていうか売れなかったら残念じゃないですか。作った手間とかがあるから。だから作り込んじゃう前に、本当にそれが必要とする人がいるのかいないのかっていうのを聞かなきゃいけないんだけど、その全員に向かってサービスをしたいって思う時に、全員が OK 出るサービスならそれは OK なんですけど、出ない場合があります。この人たちは OK だけど、この人たちは嫌だっていう場合に、どこの声を取るかっていうことです。一人か二人でも嫌だっていう人がいたらやらないにするのか、いや6割以上の人がいいって言ってるからやろう、この興味ない人たちは置いておこうにするのか、答えを聞いた答えをどういうふうに自分が処理していくかっていうのも決めておかないといけないんですね。なので自分よがりで考えない方がいいっていうのは、案外自分はいいと思ってることが生徒さんにとっては大したことがないっていう時があるんですよ。そうすると骨折り損で、しかも喜ばれないっていう残念な結果になっちゃうことがあるから、先に聞いた方がいいっていうことなんですね。だから正しい答えはお客様が持ってる。だから私よく、それはお客様嬉しいんですか、聞きましたって言ったら、いや聞いてないです、なんでそういうふうに思うんですかって私聞くと、私がされたら嬉しいからです、私がされたらね。いやいいんですよ、いいんですけど、私はお客様ではないから、本当の答えは生徒さんが知ってるんです。だから本当に嬉しいかどうか聞くと、意外にも、いや別に大したことないですっていう答えが返ってきちゃう時とかもあったら、先生やらなくていいことをやっちゃったってことになったりするので、少し特に何だろうな、サービス精神が旺盛でプレゼントをしたい気持ちが旺盛な先生ほど、独りよがりな提案をして案外喜ばれない時とかがあったりするので、そこのギャップはね、埋めといた方がいいと思います。で、同様に新講座が売れるか売れないかっていうのも、常にお客様が正しい答えを持ってるっていうのが、私が6割にリリースをしたらいいっていう理由があるのは、売れるかどうかが分かんないような新しい講座の時には、リリースして反応があって申し込みがあれば売れるということになるわけですよ。で、その人にモニターになってもらって話を聞いて、さらにブラッシュアップをしていくと、結果としていい講座ができていくから、直していくことができるんですね。ところが全く声がない、ないしは申し込みをされないっていうと、それがそもそも受け入れられないっていうようなのが答えになってしまうから、声を反映して講座とかは作った方がいいです。で、その声はなるべく買ってくれる人の、内容事情に近い人の声を集める必要があります。だからいいんですよ、無料モニターとかっていうので、ちゃんと声をもらえるっていうので、割り切って声を集めるときには無料でも構わないんです。だからその無料だとなんか損した気分になるとかいう先生もいらっしゃるんですけど、いや、ものすごい頑張って作り上げた講座が売れないことの方が残念じゃないですかっていう感じだから、お試しはね、やっぱりやって声を集めていくっていうのが必要なので、正しい答えをお客様が持ってるっていうことです。で、同様にですね、私、欲しいっていう声があったものを講座にしてってるタイプなので、その欲しいっていう声を、聞ける距離感にいるっていうのは、無料セミナーをやってみたりとか、あと無料相談会とかで、今何に困ってて、どういうものが必要なのかっていうのを相談の中でサービス見極めていくんですよ。で、その声が何個も何個も出てくると、あ、これは講座作らないといけないなと思って講座を作るので、もう多い時には数十人なんですけど、少ない時には数人
でもその後ろには大体何人かの声が絶対にあるので、その人たちが欲しがってるって分かってる商品を作るので売れるし満席になるんですよ。それはパン教室の頃からもずっと一緒で、コンサルやっても一緒です。売れる商品を作る、それは声があるから、で声がないんだったら無料でもいいから声を集めて、そこから商品作った方が基本は売れる商品になります。なので、あの自分のアイデアが本当にいいアイデアなのかどうなのかっていうのは、あの疑ってみる時も時には必要ということです。なので、あの一つサービス精神が旺盛な先生と、あと思い込みが強い先生、私が喜ぶことはみんなも喜ぶに違いないという論理はないということです。あの確かに喜ばれるかもしれないんだけれども、あの毎回もう先生がやることなら何でもいいです、ありがとうございますって言われるんだったら、もう自分の思いだけでやればいいと思うんですけど、あの自分の常識はちょっと疑ってみた方がいい時があります。っていうのが、実際に私がコンサルをしてると、あのわーってすごい熱量でこんなことやってみんなもうすごい喜ぶと思うんですよ、わーって言われるものほど、え、それって本当にお客さん嬉しいんですかとか言って私聞いちゃうことが多いんですよ。多いんです。でそうすると、その熱に浮かされたようにバーって喋ってた先生が、えって顔をします。え、うん、いや、あのね、いや今あのね教えてる生徒さんたちのお話、私どういう人かっていうのを聞いてるし知ってるけど、その人たちが今の提案をめちゃめちゃ喜んでるイメージが私にはないんですよ。そこの喜びポイントはどこにあるんですかって聞くと、えってなって、いやそういえば、いや私それやってもらったら私嬉しいと思ったんでっていう答えが大体多いんですよ。で、いやあなたは嬉しいかもしれないけど、あなたのお客さんは同じかどうかはわからない、聞いてみてって言うと、いや別にそんなことしなくてもいいですよって答えが返ってきちゃったりする実例とかもあるんですよ。だからどんな時もですね、あのお客様の声を第一優先に考えて、あの全てそれに迎合しろって言ってるんじゃないですよ。拾い上げて、あこういうものがニーズとしてあるんだな、私の得意はここだから、それをじゃあ掛け合わせて講座を作ろうっていう、そういうイメージです。だから先に突っ走りすぎない、必ず声があるかどうかを確認するっていう作業をやってもらえるといいかなと思って、今日はそんな話をしました。はい、ということで、本日のテーマまとめいきます。教室集客がうまくいってない先生必見、正しい答えは常にお客様が持ってるを知るということなんですが、こちらはお客様に直接聞けばいいし、独りよがりで答えを出さない、あなたの常識は他人の非常識かもしれないし、他人の非常識があなたの常識になってるかもしれないっていう、そのね疑ってみるっていうことをしていただけると、よりコミュニケーションが取れたり売れる講座が作っていく一つのヒントになるかと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは。